On the ice, representing Austria, Yulia Lautova. 4番、ユリア・ラウトワさん、オーストリア。オーストリア、ユリア・ラウトワ、21番のスタートとなりました。さあ、フリーはどうか。ルッツは3回転ならず。手をついた3回転のフリップ。曲はコーヒールンバ。ループはこれはたった3回転。サマードリームに変わりました。とかろうじて。少しスピードが出てきました。トーループの3回転、ダブルトーも入れる。アクセル2回転半。トリプルトー成功。サルコー2回転。ユリア・ラウトワは前半のジャンプがまず失敗をして非常にナーバスになってスピードが出ていませんでした。序盤、中盤にトリプルルッツをもう一度挑んで成功して、その後は少しスピードがアップしていきました。まあ、選手の心理非常に微妙なものがあります。わずか4分されど4分、コーヒールンバ、そしてサマードリームス、エルクンバンチェロ、スローパートをうまく織り込みながら、そこでどういった表現力をアピールするか、そして一気にエンディングに持っていく、そういう演技構成も問われます。これは中盤
3回転のルッツに成功。綺麗には抜けた形ではありませんけれども、ともかく立った。これで少し自信を回復しました。トーループの3回転、少しターンが入りましたが、その後ダブルトーまで持っていきました。まあ、前半のジャンプのミスを中盤から盛り返したという内容でした。さあ、得点です。ああ、5点台も出ています。ショートプログラムと違って、一つミスしても、そのミスをもう一度トライして成功すれば、ポイントになるわけです。減点されていくショートプログラム、得点が加点されていくフリー、そうご覧いただければと思います。プレゼンテーションはご覧のように5点台が並んでいます。ああ、緊張がほどけたんでしょうか、少し目に光るものもあります。ラウトはもちろんトータル4人滑ってトップです。